之类的去哟。今日の福音では、教会の使命が現れます。教会の使命は、イエス・キリストの復活の実りです。教会の使命は、イエス・キリストの死と復活から生まれ、イエス・キリストの死と復活の道を歩みます。教会の使命は、大きな過ぎ越しです。あるいは毎日の過ぎ越しです。教会はいつも海に入り、そちらに命をかけて、そして本当にこの世の問題、この世の死に入り、そしてその死に死にます。葬られます。そして復活します。そしてその死の中の道を歩んで、その道を通って、勝利へ行く、使命です。勝利へ向かっている歩みです。弟子たちがイエス・キリストに出会って、イエス・キリストと共に食事して、イエス・キリストを触れて、イエス・キリストの傷を触れて、触って、イエス・キリストご自身であるということを分かって、幽霊ではなく、夢でもない、アイディアでもない、理想でもない、ただの頭の中にある希望、心の中にある希望だけではなく、具体的な人間、その人間は死んで復活して彼らに現れて、そして彼らがこの復活した人間、復活したナザレのイエスに出会って、そして彼が誠の神であるから、彼らに自分の霊を送り、自分の霊を注がれ、その霊を彼らの心の中に注がれて、そして彼らを使わせた。ヨハネによる福音によると、やっぱり、その経験が全部、載っています。イエス・キリストは現れて、イエス・キリストが彼らに自分であるということを示して、その証拠を与えて、そして、彼らの上に霊を与えます。自分の霊を与え。そしてその霊に動かされて、行って、すべての人々に福音を述べ伝えなさい。行って、私が使わされたようにあなたも使わされています。御父が私を使わせたように私もあなた方を使わす。そして人々の罪を許しに行きなさい。つまり、良い知らせを伝え。私の勝利をみんなにもたらしなさい。みんなに届くように生きなさい。その使命を与えた。で、今日の福音が、その経験の後の場面です。弟子たちが、7人の弟子たちが、ペテロと一緒に7人の弟子たちがガリラヤに行きました。イエス・キリストの呼びかけに従ってガヤヤに行きました。ガヤヤに行って、改めて私をそちらに、会うだろう。ガヤヤ、選挙、福音を述べ伝える土地、ところ。ガヤヤに行きました。弟子たちは、今日、この福音の中には、選挙をする、というところに、撮られています。その写真です。今日の福音は選挙の始まりの写真です。兄弟たちよ。これ非常に大切。なぜかというと、キリスト者がみんな選挙師です。ただ、司教さん方とか、司祭方、カテキスタなどだけではなく、シスターとかだけではなく、あなたも、
奥さんとして、お母さんとして、主人として、お父さんとして、未亡人として、若者として、未亡人として、あなたには大切な、あるいは唯一な使命が与えます。イエス・キリストをみんなに述べ伝える、イエス・キリストの証人になること、イエス・キリストの証人となり、彼の勝利に証しをすること、どんな状態にいても、どんなところにいても。で、今日の福音はこの選挙の始まり、あるいは私たちの毎日の朝、そう、毎日の明け方です。毎日の明け方起きて、その新しい日に選挙を果たすために私たちが使わされています。イエス・キリストが使わされた通り、私たちも使わされています。こういうふうに、あなたが毎日の人生を見るんですか？あなたを迎えるその日を、そういうふうに見ているんですか？認めているんですか？識別しているんですか？今日、新しい日に入って、宣教師として、そちらに入る、仕事に行く、勉強に行く、友達とつながる、あるいは恋人と出会う、そして恋人とデートして、あるいは病気の難しさを背負うとか、など、宣教師として、あなたが使わされているということを分かっていますか？だから、分かるためには、そしてどういうふうにその使命を果たすのを、今日の福音が私たちに示してくださる、教えてくださる。面白い。弟子たちが、この7人の人たちが、ガリラヤに行く。そして、どういうふうにその宣教をしたんですか？呼ばれた時には、ペテロとその仲間たちが、キリストに一つの言葉を聞きました。言って、私があなたを、あなた方を、人間の漁師を、に、とする。人間を釣る漁師とする。今日の福音と同じような形で、ペテロがイエス・キリストに呼ばれた。聖ルカの福音に現れます。同じように何も釣らなかった。でしょ？大きな失敗だった。で、キリストが明け方に彼らのところに行って、そして、改めて海に入りなさい。そして、右の方に網を打って取れるだろう。釣れるだろうと。で、ペテロが、まあ、私たちは何も、もうずっと、努力して、ずっと苦労しましたが、何も取らなかったけど、あなたの言葉に支えられていきます。そして、大きな、たくさんの、魚を釣ったね。そして、ペテロが、あ、私が罪人、離れなさい。私はあなたと違う、私が罪人であるということをちゃんとキリストに言いました。で、ペテロが本当に自分が罪人である。そして何にもふさわしくない。本当に、宣教師の仕事をする、人間を釣る、漁師になるために資格がないということをわかるだろう。実際に彼がイエス・キリストを裏切った。十字架の前で逃げた。けどキリストが彼を探しに来られた。許しを持って、憐れみを持って、彼を探した。そして彼に現れた。私だよ。私はあなたを愛しているよ。私があなたのために死んで復活したんですよ。私があなたの裏切、すべてのあなたの罪を背負った。その罪、その、あなたが私を忠実に、従わなかった。その大きな罪、私を知らない。その罪、私を殺したが、私の愛はあなたの罪、あなたの裏切、あなたの、軽蔑、あなたの弱さ、あなたのすべてに、勝って、
罪に勝ったの。私の愛は。基本的な食べ物はクリストご自身が与える。その魚はクリストです。リコに戻った時に見た、焼かれていた。その魚はイエス・クリスト、イクトス、ギリシャ語で、イクトス、クリスト、クリスト。ご自身です。捧げられたクリスト。自ら自分の全てを与えたクリスト。私たちが自分の弱さ。でもその弱さは、聖霊に満たされて、同じような魚となる。そしてイエス・クリストと一緒に、私たちの弱さは、基本的な食べ物となる。そして感謝の詐欺となる。祝いてれい、喜び、感謝。どうして、すべてが、クリストがすでになさってくださった。私たちが出かける前に、その日にちに出かける前に、クリストがすべてをなさった。そして、その果たし、その全うを私たちに聖霊によって与え。そして私たちが、その日にち、日にちに入ると、処理者として入る。死んで、間違って、落ちていても、クリストの霊を守ったら、クリストに信頼したら、イエス・クリストに支えられたら、イエス・クリストに弁護されたら、守られたら、支えられたら、何でもできるようになる。すべて私たちの日にちが感謝の祭儀となる。感謝の祭儀、つまり、神様に、御父に感謝をする祭儀。私たちの人生、天霊となる。これは宣教。良い日を。